皆さんこんにちは、漆黒のメタンです。旅の始まりはいつもここから、というわけで鹿児島中央駅です。今から乗るのは左の817系電車、6時55分発普通隼人行きです。いきなりですが終点の隼人に着きました。なんとか座れましたが、混んでいたので撮影できませんでした。乗ってきた電車はそのまま鹿児島中央駅として折り返します。実は鹿児島中央から隼人止まりの列車はかなりレアです。この列車は2022年9月のダイヤ改正で国分駅から隼人駅に一区間短縮されました。そして短縮された隼人国分の一区間はこのキハ47に乗り換えとなります。私もキハ47で国分に向かいます。ドア付近にすし詰めになり隼人を発車。一緒にかなり多くの人が乗り換えました。それなのになぜわざわざ乗り換えに変更されたのでしょうか。答えは端的に言うと満々化のためです。もともと817系2両が国分行き、そしてキハ447の3両が肥薩線の吉松から鹿児島中央まで直通していました。しかしキハの3両はワンマン運転ができません。でもこの時間は2号車だとやっぱり3両は必要。そこで隼人で行き違いだった3ドアの817系を折り返し鹿児島中央行きにしてワンマン運転とします。肥薩線からのキハも2両に短縮してワンマン運転に、隼人で接続して国分へ、そして混雑が収まった時間に鹿児島中央へ向かうといった感じです。2022年9月は415系引退による大規模なワンマン化が印象深いのですが、その一方でこのようにトンチのような方法でのワンマン化もあったわけですね。列車は青森川を渡ります。特徴的な建物はホテル京セラです。国分からは都の城へ向かうため30分ほど乗り換え待ちです。発車していく列車を見送りまして、特急列車の到着を待ちます。宮崎行きの到着です。危険ですから黄色い線の内側でお待ちください。次に乗るのは特急霧島4号宮崎行きです。787系4両編成でこの列車もワンマン運転となっています。
今回使用している切符です。列車は国分駅を発車。これから山登り区間なのでどんどん登ります。霧島神宮駅では太閤の霧島と行き違いました。ご案内いたします。この列車は特急霧島4号宮崎行きです。この列車はワンマン列車です。ご用のあるお客様は駅停車時に運転士へお声掛けください。次は西宮古の城です。だんだんと建物が増えてきて西宮古の城駅です。右から合流する短い高架は渋子線の廃線跡です。以前行った渋子駅へとつながっていた路線です。今日もゆくゆくは渋子を通ることになります。Thank you for riding with JR Kyushu. We will soon be arriving at Miyakonojo. Please mind the opening door. Miyakonojo に到着しました。なんかぼーっとしてたら駅を出てしまったので、外から見送ります。都の城で降りたのは YouTube での別の撮影のためですが、少し時間があります。そこでこの地下道を通ってみようと思います。
この顔にする必要ある。結構貼られてるのね、これ。おお、雰囲気ありますね、これは。監視カメラ、よし。駅の裏側に出てきました。いい感じに何もないですね。さて、今度は階段を降りまして、駅に戻ってきました。駅前を発車する宮崎交通のバスです。
都城駅、ちょっと古すぎる気がしますね。県内の他の駅のように改善はなされると良いと思います。駅入り口にはツバメが巣を作っていました。都城からは普通列車で宮崎駅に向かいます。日豊本線を宮崎へ北上するのは以前投稿した東津野へ行った時にも通った経路ですね。車両は隼人までと同じ817系2両です。ただ、さっきはロングシート車でしたが、こちらは原型の転換クロスシートです。撮影したのは6月でしたが、とても天気が良かったです。平地をしばらく走ると峠を越えて再び平地になり南宮崎駅です。713系の観察をしたところですね。大淀川の鉄橋を渡ります。鉄橋を渡ると目的地の宮崎駅です。宮崎に到着。おや、隣にいるのは以前の動画で乗りに来た713系ですね。残り1運用となりながらも今年のダイヤ改正でも生き残っています。ただ1運用が消滅してもおかしくない状況だと思います。駅前に出ました。宮崎駅前には夏みかんのようなポストがありました。偶然出す予定の郵便物があったので入れてみました。さて、次は以前の動画で代行バスでの走破となっていた日南線に再チャレンジします。しかし今回の動画はここまでとしたいと思います。おや、次の列車は以前南郷駅であった日南マリン食のようです。次回はこの車両で日南線に乗車するところからになります。
それではご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。